小倉百人一首、阿部の中麻呂。天の原、降り裂見れば春日なる。三笠の山に、いでし月かも。果てしない広さの大空を降り仰いでみると、美しい月が出ている。あの月は、故国の日本で見た、春日の三笠の山に出ていた月と同じものだな。遣唐使として派遣された中麻呂が在唐35年を経過して日本への帰国を許されます。明州の海辺で大いらが開いてくれた送別会で夜空に浮かぶ美しい月を見てこの歌を詠んだと言われています。天の原は広々とした大空のこと。単に空間的な広がりを示すだけでなく、時間的な広がりも表しています。果てしなく広がる空間を感じさせる言葉が、最初に置かれることによって、歌の背景が壮大なものとして捉えられます。春日なるの春日は、奈良の春日大社がある一帯の地名です。遣唐使は、旅の無事を祈って、春日大社にお参りしていたそうです。三笠の山は、春日大社の背後にある山です。いでしの死は過去を示す助動詞で、自分が直接経験した過去を表します。唐における30数年の月日を一瞬にして超え、中麻呂自身を故郷に連れ戻す役割を担っています。阿部の中麻呂は、奈良時代の遣唐留学生です。19歳で遣唐使に抜擢された中麻呂は、吉備の真備らと唐へ渡りました。当時の玄宗皇帝に気に入られて、以降50年以上仕えることになりました。難関とされる高級官僚試験である科挙にも合格し、李白、王維など、唐を代表する詩人たちとも交流があったそうです。唐に渡って35年が経過して、帰国を許された中麻呂は、唐の高僧、鑑真を伴って旅立ちました。中麻呂を乗せた船は難破しましたが、鑑真の船は日本にたどり着くことができました。友人の李白は中麻呂が死んだという誤報を聞き、哀悼歌を読んで中麻呂を悼みました。長慶公を告す。しかし、中麻呂は死んでおらず、なんとかベトナムに漂着していました。その後、唐に戻りましたが、一生日本に帰ることはかなわず、73歳で生涯を閉じました。中麻呂の子である満月丸が、後の阿部の生命の先祖にあたるとされています。平安時代後期になると、中麻呂は鬼になったという伝説が生まれました。玄宗皇帝に徴用された中麻呂を妬んだ唐の大臣たちは、中麻呂を幽閉しました。中麻呂は怒りのあまり断食をして、自らの命を絶ってしまうのです。その後、
中麻呂は鬼になってしまいます。そして同じように妬まれて幽閉された吉備の真吉備を鬼になった中麻呂が救ったと伝わっています。Thank you.